鼻づまりといびきの関係。夜間横になると、心臓への血液の灌流が低下します。またリラックス状態では副交感神経優位となり、鼻腔粘膜は主張します。こうして、日中は鼻が通っているのに、夜間に出現する鼻づまりを、隠れ鼻づまりと呼んでいます。